おはようございます、菅健太。よいしょ、はいやー、よいしょ、はいやー。今回の企画はですね、ネタバレというかですね、これはもう検証済みの時で発表すると思われるんですけども、ああ今回の企画はですね、概要欄でしりとりやったのいつ気づくです。こちらはですね、はい、菅チャンネルの動画の概要欄に毎回宮本マネージャーの書き込みがありましたよね、はい、意外や人気ですね、人気でして、人気で、人気ですで、いや、あれ意外と人気なんですよ。いや、俺もびっくりしたのよ、なんかこないださ、卵焼きのやつあげてたでしょ。誰か、コメントでさ、めっちゃ卵焼きの綺麗な焼き方来てて、俺の動画見ろよって思ってたさ。いや、2個コメントしてくれてたりしたらさ、いいけどさ、もう単品でその四角いフライパンなら綺麗に焼けますよ。ありました。それやそれや、いやいやいやみたいな。この企画はですね、はい、このしりとりを続けていた場合、視聴者さんはいつ気づくんだろうか、その流れから今回はその気づく本数を予想しようではないかという。俺でも気づかないと思うよ。そうなんですよ ね、 そうですよね。単語だったらあれこれなんだろうってなるけど、会話になっちゃってるから、あ、これしりとりかもって思うそれ。いや、もうでもそうなったらみんなびっくりしますよね、うん、逆に。現在5本投稿されておりますが、どんな内容が投稿されているかと言いますと、一番始まりはですね、5月21日の自分クイズですね。この時雨がすごい降ってたので、うん、これ梅雨だよのよから始まりました。で、いやいや、その次シンプル、シンプルです。だとしたら梅雨じゃない、単語でしょ、しりとりの概念って。やっぱ普通の人は、いやでも概要欄でリンゴとかハッてなりますけど、今までのこのあんだけ文章を残してた人たちがいきなりなんかよくわからん単語残したと。続きましてですね、はいはい、映画パラサイトのチャパグリの菅月っちですね、はい、ヨダの目ヨーグルトにハマりそう。ハマれよ勝手に。多いこしで払ってくから、何多いこし、タンパク質多いですからね。あれはいいよ。あれなんだ、別にそのしりとりだからといって嘘を書いてるわけではないんだ。そうですね。次がお絵かきクイズのうのが出てきました。バイオハザードの卵焼き作るのって意外に難しくないですか。なげえなげえ。いや、これもこれで難しいんですよ。なんかこの前出たやつと同じ文字で終わっちゃうとダメだなとか。あ、なるほどね。やっぱ文にするとね、なんとかでしたとかね、そういう終わりがちだもんね。だから逆にこっちとしても難しいしりとりをしてると思ってほしい。その苦労いらないし、誰もその言ってないから、勝手にそちらやってるんで。ちなみに最後がカンジャンケジャンを食べてみたい。ほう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 。さあ、ということですね、これを予想していこうと思うんですけれども、菅さんが、はい、おっしゃった通り当たんねえじゃねえかね。そうだよね。なので上限だったり中間発表みたいな撮影はしようかなとは思うんですけど、どうですかね。いや、なんかちょっとやだわ。何が。いや、なんかもうさ、ちょっとこれはなんかミヤチャンネルだわ。いやいや、圧倒的に菅さんのコメント多いですよ。 95% 菅さんのコメント。いや、もうこれだって、でもこれがその一ネタになっちゃったらもうミヤチャンネルだから。いやちょっとでも自分のスペース取られんの嫌。じゃあもう年末までにしよう。年末で、まあその一人でもバレたらその動画をもって終了ということにしましょう。だ、果たして気づく方はいるのかという。はい、まあでもコメント欄のあれが好きっていう人がいるんで気づく可能性はあるかも。かかる。じゃあ次は何か変化があったら撮影しますので、はい、よろしくお願いします、はい、お願いします。ご期待。はい、ということで絶賛指導中の概要欄でしりとりやってみた検証ですけれども、ひとまず結果をねお伝えしようと思いますよね。結果というかもう誰も気づかない。いや、どう、予想以上に進まなかったという。あれもうただなんか宮本さんの毎回のコメント楽しみにしてますとかそういうのはね、あったけどさ、え、これちょっとつながってんじゃないみたいなのもないし、なんならでもこっちさえでもよくないのがもう文章なの。いやいや、でも僕結構攻めましたよ、抹茶のやつとか、いとおかし。ああ、そう、途中あったね、はそれ何っていうの、はい、でも最近とかなんかもうさ、いで始まっていで終わるみたいな。
自分の国でやってるじゃん、なんかそんなんさ、こういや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 、しりとりってわかんないじゃん、でもそれは。まあちなみに、カンジャンケジャンを食べたいのだったんですけど、その後、いとお菓子。なるほど、あそこら辺が攻めてたんだね。はい、で食事制限で4キロ痩せた。すごい文章、はい、で、たまにタピオカ飲んじゃう。う、はい、うんと天気がいい。ああ、ちょっと、ちょっとハテナかな。家撮影から久しぶりにみんなに会えんと嬉しい。ああ、うまいですね。最近のがですね、いい大人たちですがいつも騒いでますのすべを終わってます。なんか俺はもっとこう攻めてほしかった。ちょっとじゃあこれまあ撮ってる段階だからあれだけど、攻めよう、こっから。分かった分かった、どうしようか。何本かまだあるからちょっとやっぱ文になりすぎてるから、ちょっとトリッキーなのを増やしてもらって、OKOK、どうなるかっていう、ちょっとじゃあバラすところまで。さよなら、おはようございます、菅健太。よいしょ、なんでそんな元気な。いや、1ヶ月ぶりですか。さあ、ということで、はい、何ですか、菅チャンネル史上、いや、たどたどしすぎなんだよ。ちょっと作戦会議じゃないけど、うん、したじゃないですか。はい、もうちょっと分かりやすく、さすがにこれじゃ分かんねえぞと、単語にしたりとかね、うん、あと一発こう、一番すごい企画が動いてますみたいな。はい、俺、あれさ、自分で言ったけど忘れててさ、はい、なんかコラボ企画進んでんのかな、視聴者側なんですごいドキドキしちゃったよ。俺何かやんのかなみたいな勝手に思っちゃったもん。コメントには結構さ、その宮本さんのそのなんかコメントに対するコメントはあるじゃん。あります、ね、でもひょっとしてとかも言わない。ないない、すんどくちげ WW いやあれもやばいけどね。あんな概要欄見たことあるだろ。確かに人はロミオとジュリエット見たのかな。皆さんマメなので、はい、毎回動画を配信したらその日に見てくれる人が多いよね。連、ね、チャンで見て概要欄までしっかり見る人って。そっか、出たら見るけど。そうなんです、ありがたいことに、はい、続けてみないと分かんないですけど、はい、これに関しては。あ、でももしかしたらスラチャンネル振り返ってみた。おお、あの動画を見たらもしかしたらバレるかもしれない。おお、そのタイミングでいろんな動画見返した時に、なるほどね、見返す人が、順々に見返す人がもしかしたら気づくかもしれない。なるほど、なるほど。まあ今現在誰も気づいてない状況なので、はい、やめますやめます強引強引すごくバレないんですよ、本当に。で、これ多分気づきようもないしさ、ヒントもちょっと出しづらいじゃん、うん、まあ、結果誰にもバレなかったということで、やめます以上。これをね、見てまた概要欄を見返して、もちろんね、それ概要欄だけではなく動画の方も見返していただいて、いつから始まっているのかなとか、そういうのもね、こう見てくれたら。本日のスガチャンネルはここまで。面白かったなと思いましたら、高評価、チャンネル登録よろしくね。伝説を作ろうぜ。